はい、皆さんこんばんは。鉄業チャンネル始まります。今週末に鉄火祭とこのロゴを書かれている遊戯王大規模非公認大会を控えまして、そのスペシャル放送ということで本日はお届けしていきます。改めましてこんばんは。鉄遊戯王チャンネルのメインパーソナリティ、そして自称遊戯王の担い手、鉄と申します。鉄火祭の主催もやらせてもらってます。では皆さん8月2日楽しみましょう。はい、ということで相方を早速呼んでおきましょう。セレちゃんお願いします。こんばんは。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。最近着ぐるみ3枚積んで少しくやってるセレと申します。はい、よろしくお願いします。はい、着ぐるみさんでした。はい、はい、ひぐるみさん積みでね、面白い動きをやってるだけです。そうですね、そんなデッキもこの週末に来ますよ。鉄火祭といえばもう、まあ、鉄火祭といえばひぐるみですか。はい、鉄火祭ひぐるみが暴れるかもしれませんよ。もしかしたらやばいかもしれません。本当に燃えてるというイメージはね、ちょっと共通があるかも。はい、ひぐるみラスターね、ラスターとひぐるみ、ひぐるみラスター、そう、ぐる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 が始まるかもしれない。グーグル鉄火祭だと怖い。はい、今日の鉄ラジオはですね、お祭りを意識した番組構成ということで、いつもなら違う曲が流れてるんですけど、この祭り囃子みたいなね、BGM を選びまして、この後鉄火祭についていろいろと説明ということでね、今日はお届けしたいと思います。そうです、遠足のしおり会ということでコメント流れましたけども、ちょいちょいとカードの話題は入るんですけど、基本的に鉄火祭に関することということになりますので、皆さん参加する方はぜひ、参加しない方もこんな大会やるんだなと、今日は遊戯王のイベントというところでね、見ていただければと思います。はい、ちょっとアンケート取りたいと思います。じゃらん。鉄火祭に参加しますかとアンケート出してみました。1番に最初から参加、2番参加しません、3番後半から行きます、4番ニコ生を見守りますということで、選択肢の方を出させていただきました。シェルさん、ちなみにシェルさんはどれになるんですか？そうですね、自分はニコ生を見守る。おお、はい、嬉しいですね。はい、いや嬉しいというかね、来いよバカ野郎って言われると怖い、ね、そういうなんか威圧的な質問しないでください。それはリスナーの方がね代わりに言ってくれると思うんで。はい、ということでシェルさん、カウントダウンお願いします。はい、終了。はい、結果の方出します。じゃん。おお、最初から参加する人が 28.5%、 そして4番のニコ生を見守りますという方が 71.5% ということで、参加してくれる方も今見てるそうで嬉しいですね。はい、ニコ生を見守りますという方は鉄ラジリスナーがそのまま鉄火祭リスナーとなっていただけるわけですね。ありがとうございます。シェルさんはゼロ落ちですかということで、そうですね、安定の安定の安定したらダメだけど、ね、まあね、自分もねあんまり一言は言えないですけどね。感じです。はい、はい、ということで早速コーナーの方に進めていきましょう。本日はですね、何度も申し上げますが、鉄火祭に関する説明の回となっておりますので、どうかですねカードの話題が少ないって思われる方もいるかもしれませんが、見守っていただけると嬉しいです。それではシェルさん、タイトルコールしてコーナー行きましょうか。はい、行きましょう。はい、それではリスナー2人がですね、鉄遊戯王チャンネルと言いますので、皆さんもコメント欄の方から鉄ラジないしは鉄遊戯王チャンネルと打ち込んで、共にタイトルコールしていきましょう。はい、準備の方はよろしいでしょうか。はい、行きましょう。せーの、鉄遊戯王チャンネル行きましょう。はい、嬉しいですね。鉄火祭っていうねコメントも流れて、もう祭りだなって感じしますけども、さあシェルさん、はい、ここではですね、まずは鉄火祭に参加する方をですね、ちょっと2人で見届けながらですね、はい、
そのメンツ、メンツって言い方もあれか、都道府県という情報は公開情報ですので、その辺を見守りながらですね、はい、共に語っていけたらなと思います。いいですね、はい、面白そうですね、はい、はい、ちょっと音声をつけ忘れたんですけど、音声ちょっといつものやつ使いますね、すいません祭りの音声用意してたんだけど入れてなかった。後から出ます。はい、じゃあちょっと見守っていきましょうね。今からテカサイの選手一覧を堂々と流していきます。じゃん、はい、はい、1番から順にですねエントリーの方をコピーしてこちらに文字情報として出してます。最初の方はですねスタッフのエントリーを先に済ませていただきました。スタッフとして選手として出られる参加者のスタッフという方ですね。そこからが、それが終わりましたら一般の参加者の方ということで、シェルさんも早速上の方にですね神奈川県とか関東、そうですね、関東の名前がいきなりありまして、山口県とかはね今回多いんですよ。いつもは福岡でやったら福岡の都心っていうんですかね、福岡県の真ん中の方の方が多くなるんですけど、今回北九州ということで本州側に近いんですよね。それもあって結構山口県の方が目立つエントリーになってますね。そうですね、すごいですね。ですよね、やっぱすぐに。でそれに加えてやっぱり本州ということで岡山とか大阪とかそこもいつもより多い印象が受けてます。でちょろちょろとしてこう岐阜県とかね多いみたいな感じになりますけど、はい、福岡、シェルさん見知った方とかいたら多分だと思うんですけど、なんか流れてしまったのなるほどなるほどタイミング逃してしまったみたいな感じなんですが、そうですね、でもすごいいますね。もちろんまあまだここで90、そうですね、まあ半分ぐらいでもまだまだね、はい、もちろんいつも来てくれている TCS 常連の方もいますし、今回新規の方っていうのも多いので、うん、非常にこのリストを見るだけでもニヤニヤとしてしまいます。はい、で前回2位となって、そして鉄ラジにも出ていただいたボンバーさんもですね来ていただけるんですよ。なるほど、今回も次も2位になるのか優勝じゃなく優勝者も来ます、優勝者も来ます、 R さんも来ます。はい、そうなんですよ。まあ年末と同じで福岡県で開催するので、どうしても九州の方が一番多くはなりますけど、それでも年末常連ともいえる関東の方からも来ていただける人が増えてきて、もう嬉しい限りですよ。2回、そうですね、これ2回も10分が2回のもんだぞみたいな、そうですね、いや、あるじゃないですか。決して楽で距離、あの来れる距離ではないと思うので、はい、コメントの方で茨城いるじゃんがって、そうなんですよ、茨城の方ね来てくれて、いや嬉しいんですよ。あと言ったらまた茨城県の名前が流れました。なるほど、どうですかね、すシェルさん、こう遠方から来る方っていうのは何でしょう、受ける側出る側としてなんかこう心がけみたいななんかあったりしますか？そうですね、やっぱまあ、あのある程度まあ計画を練っていかない、あ、行き当たりばったりじゃない、その方が一番当たり前ですね。なるほど、まあデュエルもあの旅行も旅路も無計画は良くないよみたいななるほど、なかなかうまいこと言っていただけるじゃないですか。はい、すごい、200、奈良県の方とかもねいるんですよ。奈良県、大阪県という、うん、同じ茨城県民として応援している、そうですね、なんかそういう、まあ、あくまでね、あのいい意味でということで、その地元意識というか地元を背負って来ていただいて、あのライバル心を燃やすというか、そうですね、プラスになっていただきたいですね。はい、こちらの、はい、こちらのエントリーは7月29日の時点で用意したものになりますので、現在はですねもう少しキャンセル待ちが増えたとかそういう状況はあると思いますので、適宜確認して、コメントの中にもありました当日枠を狙う方とかもですね参考にしていただければと思います。納豆のように粘り強くっていうね、茨城県民の方がいつもエクストラターン入ってたらちょっと面白いですよね
はい、はい、ということでまずはエントリー一覧ということになりました。今回ですね、参加している方がこのラジオを見ているかどうかはちょっと分かりませんけども、もし自分の名前がなかったとかね、この時点で気づいたとかであれば番組終了後でも構いませんので言ってください。はい、ということでまずはエントリー一覧からお届けしました。 CM を挟んで次のコーナーに行きます。でね、きらめくな、コーナーちょっとね、一瞬だけちょっとデッキの解説をするコーナー、これからちょいちょい出てくるんですけど、まあとりあえずヒーローからいきましょう。その鉄さんこのヒーローをね、ラスボスランキングエクストナイズですみたいな感じなんですけど、まあダークローでね、ダークロー先行のハメ殺しがやっぱりきついです。プラス罠でまたなんか出てきてみたいな感じで、まあデッカ祭のトップメタの一つだと思います。ヒーローメタ絶対必要。はい、お願いします。はい、ありがとうございます、シェルさん。そんな感じでこの後のコーナーもやっていけたらと思います。はい、はい、時間めちゃ少なくてやばいですこの後のですね、結構コーナーを分けているので、そのぐらいの時間配分で大丈夫です。了解です、わかりました。はい、続きまして皆さんにご案内するのはこちらの内容になります。じゃん、大会に必要なものということでですね、あ、本当にこれ大会の情報を伝えるラジオなんだと気づいていただければ嬉しいです。はい、今回の鉄火祭大会に参加に必要なものということで、ホームページ上でもですね、コナミの公認大会に準拠した大会であるという旨は書いてあるんですけども、今一度ですね、大会参加にあたって必要なものっていうのは各々で確認していただけると嬉しいです。今画面の方に参加に必要なものを出しているんですけど、先週のラジオでもお伝えした通りなんで、参加費の方をですね、特に1000円直帰しで持ってきていただきたい。そして記入済みのデッキシートですね、これをお願いしたいです。どうしてもデッキシート記入してないと受付の時にもたついたりとか、そもそもの大会進行に支障をきたす可能性がありますので、どうかですね、デッキシートを準備した上で来場受付をしていただけると嬉しいです。はい、デッキシートに関する案内の URL コメントの方からしておきました。よかったらこちらも見てください。はい、そしてですね、前のコーナーでも出たんですけども、こちらですね、当日枠の案内ということで、鉄ラジの方でも触れさせていただきたいと思います。はい、当日枠ですね、こちらの方になっております。当日枠で参加を希望される方も9時までに、一般の参加者の方と同様に9時までに会場にお越しください。はい、でこの当日枠なんですけど、確実に参加できるものではないっていうのを十分に理解して来場していただけると幸いです。特に遠方の方とかですね、当日枠狙ってきたんだけど出られなくて、なんだろう、交通費がそのまま無駄になっちゃったとかいう方も中には出るかもしれません。もちろんですね、大会は本戦以外にも楽しめるものは用意しているんですけども、そういう事態があるかもしれませんので、遠方の方に限らずということにはなるんですが、当日枠を狙っているような方はですね、そこを踏まえて来場いただければと思います。はい、じゃあちなみに北海道の方では当日枠というものに対してのこの皆さんの狙いをというか参加状況とか何かあれば。そうですね、当日枠に関してはちょっと溢れる場合が、そこは抽選になるパターンが多いですね。もともと参加できなくて当日枠も狙ってきたみたいな、そんな方も多いんですかね。出れなかった、むしろ出れなかったんだけど、あのその日は無理っていう、まあ、用事があったりとかなんだけど、まあ、出れることになったって言ったら当日枠で行ってみようみたいな。なるほどですね、そういう方もすごい多いと思います。はい、はい、ありがとうございます。はい、それでは大会参加に必要なものと当日枠の案内となりました。また次のコーナーに移動していきたいと思います。はい、
きらめく涙は欲しい。クラウンブレードですね。はい、クラウンブレード、ちょっと個人的には一番好きなデッキです。やっぱりこの動きが半端ないっていうかね、もうなんかガジェットとかね、なんかそういうデッキをある意味全部否定してるようなあだの取り方っていうのがちょっとまあダメかもしれない、なんか規制がかかりそうですが、いいデッキだと思います。もう4レベルだったらもうクラウンブレード最強ぐらいな感じ。もうね、どうなるのかわかんないです。ちょっとこれからすごいやばい、とりあえず動きがトリッククラウンでもうやばいし、なのでこれはあのね、安定するので上位に来るかもしれません。来そうですね、結果さえでも。そんな感じなんでお願いします。はい、ありがとうございました。それでは続いての大会の説明、はい、案内はこちらになります。大会スケジュールですね。はい、はい、鉄火祭、かなり長いイベント、一日楽しめるイベントとなっておりますが、その分ですね、スケジュールが若干複雑といいますか、会場の移動などを伴うこともありまして、皆さんになかなか、すんなりと受け入れられないような部分がひょっとしたらあるかもしれません。ですがこの大会スケジュール、一番押さえておきたいのは大会の受付時間ということになります。大会の受付時間は8時から9時までですね、午前8時から9時までになってまして、はい、これまでに今回の大会会場となる西日本総合展示場のガレリアと呼ばれる場所に来ていただくことになります。はい、でちょっと混同してしまいがちなのが、あるあるシティである、確かに大会ではあるんですけども、受付と予選はこの西日本総合展示場のガレリアというところでやりますので、またこの後のコーナーでも案内させていただくんですけども、8時から9時という時間に必ず来ていただき、そして9時には受付が終わっている状況ですね。具体的に言いますと、9時に来たら9時に受付は終わりませんので、8時半30分前ぐらいには来て、時間に余裕を持って受付の動作を行うとお願いしたいということになります。はい、シェイさん、受付の時間はいつもどんな時間で行かれてますか？そうですね、その会場が開く時間ぐらいが、おお、同じじゃないかと思います。あ、まあ、開いて、まあ、15分後30分後ぐらいからだと思いますが、8時ってものすごい早いすごいですね。そうなんですよね、どうしても TCS 鉄火祭の性質上、対戦回数を増やしたいので、はい、やはり朝早くからやって遅くまでやるという方法を取らせてもらってます。そうですね、はい、コンセントナメントが、まあ、32人の感じですかね。はい、夕方から5回戦やるっていうね、なんか夜から一仕事みたいな、ね、そうなんです。はい、というのが今回の大会スケジュールになります。こちらですね、当日にお配りするパンフレット等に書いてありますので、全てのスケジュールを覚える必要はありませんが、何度も言わせていただいている通り、受付の時間8時から9時に確実に会場へご来場ください。はい、はい、ということで大会スケジュールに関してのご案内でした。またまた次のコーナーに移っていきます。ちょっとこれが一番話したかったこと、マジェスペクターがやばいですね。あの魔術師マジェスペクターもそうですけど、まあ、純粋も強いです。あの先行からのあのフィールド魔法からの展開で、あの場に3体が並び、バックにまあ 2,3 枚並び、ハンドを持ってるっていう場を築けるので、まあ、アドバンテージ的に言うと何でしょう、まあ、単純に戦闘破壊されて終わりと言えばあれなんですが、アドバンテージは5は稼げてしまうような動きも取れてしまうっていうね、プラスベラ効かないっていうのがでかい。そこが一番あのね、ま、比べれ魔術師はベラ止まっくらったら全然展開できないで終わってしまう、ものすごい展開はあるんですよ。もちろん着ぐるみとキーでラスターの
2枚コンボからのものすごい場を作れるし、ドクロバットジョーカーがあったらもっとすごいんですけども、でもベーラーを無視した動きでっていうのがでかいです。はい。これは絶対トップ来ます。上位に絶対来ます。絶対テッカスで上位に来ます。もう、なんで。はい、テッカさん、お願いします。今の。はい。そんな感じで、ちょっと今で、なんかめっちゃ話終わった。短縮したんですが、まあ、マジエスペクターに関しては、基本的に罠が少ないから、罠も入れないって構築とかもあるんですけど、結局でもね、ミラーを意識したとしても、ベーラーは絶対必要で、なぜなら、やっぱり、クラウンブレード魔術師っていうのが一つのトップメーターの一つなので、そこを対策もできないと、まあ、着ぐるみが、のせいなんですけども、着ぐるみの、展開で、ラストの着ぐるみからの、着ぐるみをまた持ってきてからの展開、まあ、皆さんわかると思うんですけど、展開あるので、ベーラーは絶対外せないので、でも、ベーラーとかいろいろ入れまくると、確かにこの枠が少なくなるんですが、でもそこもある程度妥協していくような構築も必要だと思うので、でも結局、これによって結構罠の選定が、他デッキが、狭まってるんですよ。ミラーは、メインはなんかね、神戦、神系だけとかね、そういう構築ももちろん、全然強いんですけども、あるので、なんかそこら辺を裏書いた構築をできればいいかなと思います。はい。ちょっとね、揺れる眼差し、強いよ。はい、ありがとうございました。それでは、続いてのご案内はこちらになります。大会ルールですね。大会に出る上で一番押さえておきたいところではないでしょうか。はい、こちら大会ルールのページを抜粋させていただきました。皆さんですね、大会ページルールに限らずですね、すべてのページを読んだ上で来ていただけると信じているんですが、まあ暗記するとかはもちろん言いませんし、なかなかですね競技に関することだけを抑えるのが精一杯という方も中にはいらっしゃるかと思います。その際はですね、はい、大会ルールは特に抑えていただきたいところになります。で、コナミ公認大会に準拠した習った大会の鉄火祭であるんですが、ここに書いてあるように一部ですね、特殊なルールを適用しています。はい、例に出して言いますと、公認大会では一応聞かなかったであろう国内予選の追加禁止ですね、こちらの5枚を適用させてもらっています。レインボーライフ、自爆スイッチ、三味一択に神秘の中辛め、非常食ですね、こちらは通常の厳制限に加えまして禁止カードとさせていただいてます。そして予選ラウンドに関しては独自ルール、独自の対戦結果の仕方と言っていいでしょうかがありまして、それがこちらになります。はい、予選スイスドローですね。予選は4回戦ありまして、その全ての対戦に適用されるルールとなります。実際ですね、対戦を行っている場合に制限時間が来ましたら、こんなアナウンスが流れます。制限時間になりました。現在進行中のターンでデュエルの決着がつかない場合、追加3ターンのエクストラターンを行ってください。こんな感じでアナウンスが流れます。で、この言い回しにちょっと気を使ってるんですけど、皆さんエクストラターンと聞いたらですね、0、1、2、3とか、1、2、3、4とか、その4ターンぐらいの間で決着をつけるっていう意識は皆さんあるかと思うんですけど、はい、決して、まあ、間違いといえば間違いないですけど、そのニュアンス的には進行を円滑にうまく使えるためにはいい手段だと思うんですが、鉄火祭予選においてですね、エキストラターンにおける俗に言う効果ダメージですね、こちらに関してエキストラターン中は適用しないというルールがあります。はい、そちら、どのように適用されないかは、大会ページの方に押さえてありますので、それを追っていただきたいんですけども、はい、その兼ね合いでですね、このエキストラターンがどこからなのかということで、今のような言い方をしました。ですので、制限時間と言われた瞬間から、
あれ効果ダメージもう使えないのかではなくて、その言われた進行中のターンのエンドフェーズですね、そのターン終わるまではもう全然効果ダメージは通るんですけども、その次のターン、正確なエキストラターンの始まりですね、1ターン目と言っていいですかね、そこから効果ダメージ等の処理を特殊なルールが適用されるということになっています。効果ダメージが受けないんですかね。そうです。で、その処理に関することはですね、ちょっと詳細な部分が出てきますので、ここでは割愛させていただくんですけども、かなり大変です。そうですね、はい、まあ、フィシェルさんの言われるように効果ダメージが入らないというイメージで大丈夫です。はい、はい、で、その進行中のターンで4ターンを行って決着がつけばいいんですけど、今度サイドチェンジ中という制限時間がかかったことがある方もいるんではないでしょうか、はい、シェルさん、ちなみにサイドチェンジ中に40分になったことってありますか？ありますよ。ありますか。あ、それならちょっと親身になれるかもですね。今回サイドチェンジ中に制限時間がかかった場合、一応トーナメントにおいても公式ルールではあるんですが、予選のスイスドローという対戦方式に関しては、サイドチェンジ中に制限時間と言われましたら、もうそれ以降ですね、次のデュエルを行わない、名称的に言うとエキストラデュエルはもう行いません。ですので、はい、サイドチェンジ前の成績で判断します。どちらかが勝ちが多いような状況、まあ、この場合であれば1勝0敗しかないんですけど、それならもう1勝している方がマッチの勝ちで、1勝1敗で3本目を行おうとしてサイドチェンジをしているんであれば、この成績はお互いに1勝1敗という同じ成績なので引き分けということになります。はい、で、まあ、なかなかないとは思うんですけど、2回引き分けて3本目の行うためのサイドチェンジ中とかであっても、成績的に見ればお互い同じ成績ですので、そのまんまマッチも引き分けとかいうルールを適用させていただいています。はい、はい、ですので制限時間にかかったタイミングでサイドチェンジになった方は、もうデュエルは行わないというとこだけは確実に抑えていただいて、成績の付け方とかがわからない場合は最寄りのスタッフを呼んでですね、すいません、はい、このちょっと付け方を教えてもらえますかと気軽に聞いていただければと思います。はい、はい、なるほど。ということで、大会ルールに関しての説明となりました。ルールはですね、特に競技に関すること多いですので、番組終了後もですね、もしわからないところがありましたら、気軽に鉄の方まで、鉄ラジのメールフォーム使っても変わりません、聞いていただければと思います。それではまた次のコーナーでお会いしましょう。ワンチャンスあるデッキと言ったら失礼なんですが、何ですか、これはこういう意図なんですか、デネブが出てるということは。なので、ね、はい、そうですね、環境においてやっぱりね、現状、鉄火祭が、もうすぐなので、まだメタがね、定まってないというか、どうすればいいかわからないという、でやっぱりどんなデッキもチャンスがあるわけだし、単純に効果は強いので、やっぱりね、それに対するサイドも必要だし、これを使うって方はやっぱりかなり突出したデッキを使えると強いのかなと思いますね。はい、そんな感じなんでね、ベル属性4ね、4なので、まあ、最近4強すぎだなのでね、基本的にレベル4最強かみたいな、もうレベル4、次の制限でレベル4のエクシーズがなんか20枚ぐらい虹になったら面白い。はい、ありがとうございました。続いての案内はこちらになります。会場アクセスですね。冒頭でスケジュールなどそこら辺で触れることが多かったんですけど、実際の場所に関してのご案内となります。はい、
こちらになりますということで、大会ページの方にですね、地図もつけまして、大会会場の誘導はさせていただいておりますが、スケジュールのところでも触れたことを繰り返すようになるんですけども、今回、はい、大会名称にもですね、鉄クロスあるあるシティチャンピオンシップということで、あるあるシティがメイン会場という位置づけにはなるんですが、受付そして予選に関しては西日本総合展示場、この2階ガレリア、こちらから行うということになります。ですので、はい、実際に当日来られる方がですね、まあ、どこに行こうかなとこう調べるときにとか、あるあるシティと打ち込んで実際にあるあるシティに来て、で、まあ、近くの駐車場に停めてあるあるシティ行ったはいいけど、あれ誰もいないみたいなことになりかねませんので、この西日本総合展示場に最初は来る、そして大会後半からですね、機能を移してあるあるシティでイベントが行われるということで、はい、お願いしますです。はい、で今回ですね、祭りと言っている背景に北九州自体が大きなお祭りをやっています。で盛り上がることに一役は買ってくれるんですが、大変ですね、人自体多いです、人も車も多い、もう盛り上がっている状況です。はい、ですので普段余裕を持って来られる方っていうのはまず大丈夫かと思うんですけど、ギリギリというかちょうどで来ているような方っていいんですかね、そういう方はいつもより早めに来るなどしてですね、十分時間に余裕を持って来ていただけると嬉しいです。はい、でアクセス自体に関してはかなり便はいいかと思っております。小倉駅という単語がたびたび出るように、小倉駅から直通の道が続いていたりですね、都市高速そちらの折り口からすぐ会場の方に続いていたりとかですね、なかなかいらっしゃらないかもしれませんけど、フェリー乗り場がですねすぐ近くにあったりもするので、まあ海を越えて来られるような方も、はい、っていうご案内をさせていただきます。先ほどの参加者に北海道の方もいたんで、海を越えると多分いると思います。はい、ちなみに北海道っていうのは、その今までいろいろ話聞いてきた限り、その土地がまあ広い、そんな兼ね合いから車とかが多かったりするんですかね、移動手段がその車というか。そうですね、車がメインですが、さすがに道外に、北海道外に出るのであれば車を持っていきませんよ。逆にあれですね、持って行きづらくなっちゃうんですよね、道を出ると。そうですね、はい、行きたくても行きづらいというか。あ、なるほどですね。北海道からも参加しているみたいなので、はい、あの先ほど見ました。シェルさんは自家用ジェットですか、はい、ということでね。マジジェットいいね、それ会場に突っ込んで爆撃してそのまま捕まって終了みたいな感じでお願いします。きらめく波いや、ここもちょっと大事なのでね、言わないとダメなことなんですけども、相当場の作り方が強いので、特殊召喚できないっていうのもメリットですし、まあ、相手のデッキが分かってるっていうのがやっぱり、この分かってたら最高に強いんですよ、このデッキ。展開の仕方結構パターンがあるので、相手のデッキが分かってるか分かってないのかっていう部分で、まあ、先刻を取るのかっていうので、おむねわかるんですが、結局が、まあ、勝ってしまってるデッキで、特にチーム戦なんかでは目立つんですよ。個人戦じゃなくチーム戦で目立つってことは、ムラがあるんですよね、やっぱり。引きにムラがあるんですけども、まあ、爆発した時には、揃ったハンドの時には、もう他のデッキもとりあえず一本負け角ぐらいな感じの環境のパワーがあるのに、環境に対応できるパワーがあるので、これもメタですね。なのでやっぱりダイヤモンドダストを外せないとか、やっぱそういう部分は絡んでくるんじゃないでしょうか。サイドの部分でね、サイド1枚2枚の部分でも大きいので、でミラーマッチにおいてもやっぱり大きいのでね、やっぱりまあいろいろあるんですが、ね、やっぱりこのデッキは
ものすごい強いので、あのエフェクトベラーをメインから積まないとかは先ほど言ってますが、あまり考えられないと自分は思ってますね。やっぱりエフェクトベラーあるかないかで全てか、まあアドゾンだろじゃねじゃなくても、ね、やっぱりね怖いデッキが多いので、ね、千住ゴッド一発通してしまったらそのままなんか死んでしまうルートになっちゃったら嫌なのでね、やっぱり手をかける、まあ先行後攻を取るデッキが今の状況でどういう分布になってるかというか、まあメインは先行を取るっていう、まあアグレッシブなデッキが昨今多くなってるので、そういうものに合わせるっていうのもあるんですけども、まあメインサイドを合わせての、まあ、サイドチェンジを考えさせられるデッキが、まあね、ネクロスが環境にいるということが大きいと思います。強いデッキです。はい、こんな感じなんでね。はい、続きましての案内はこちらになります。テキストの用意ということで、ここだけ聞くとうんってなるんですけども、今回ですね、大会近づくにあたってですね、海外版の仕様ってどうなんですかという質問が多かったので、これをコーナーの方で取り上げさせていただきました、はい、テキストの良い海外版を使用するにあたっての、まあ、言うなれば心掛けといいますか準備ですね。はい、でですね、そちらの案内大会のホームページ上でもさせていただいてます。 URL の方も貼っておきます。テキストの用意ということで、海外版の使用はそれに対する回答としては OK です。ですが海外言語のカードに関しては日本語のテキストを用意することを義務とはしません。ただしテキストの内容を対戦相手から要求された場合に適切に説明を行うことを参加者の義務としますということですね。なるほど、これはどうなんですかね。ちょっと主催側からあるんですが、もし正確にそれを知ってるのであれば用意することはなくてもいいんですけど、どうなんでしょうか。そうです、正確に、まあ、それこそ一言一句間違えず日本語のテキストを読めるとかでもうそれそこまで言ったらちょっとあおかしいだろうみたいになる。それは大丈夫なんですけども、ある程度の内容をですね、やはり今回、まあ、こちらの都合ということになるんですけど、新規の方とかが多い場合にですね、日本語のカードしかそもそも見たことがないと、あと年齢が低い方とかがですね、その英語を判別できないとか、もちろんそういう事態もありえますので、説明ができるですね。で、まあ、ちょっと細かいこと言うと、はい、その悪意あるとか言い出すとこれは別の話になってきますので、こちら大会サイドからですね、皆様に求めるのはこういった内容になります。はい、ですから英語版は全然使って構いません。そのテキストを用意しておけばもうなお良しということですね。ということでお願いします。シェさんはちなみに英語版も集めてましたっけ。そうですね、自分ちょっとね、アジア版でなんか必須カードアジア版で固めてた時期はありました。あ、で英語版大好き人間ですね。最近は大好きじゃなくなってきました。日本まで通貨と出すぎてなんか混ざってしまうから、まあ日本までいいかな。でもあると思います。そういうことはやっぱりこだわりあると思います。そうですね、一応自分も英語版の件があった時に煽りを食らった方ではあるので、うん、ああ、そうなんだ、いや結構ね、大会から足を遠のいたと、いや、まあね、マイナスなこと言っても仕方ありませんが、はい、ということになります。英語版の使用は OK です。使用は OK ですが、適切な説明ができるようにということで、はい、正規使用は英語版です。ですから公認大会に出れず時短なしている鉄がいました。はい、やはりね、このね、このデッキを外せない、鉄火祭のね、チャンピオンシップ鉄火祭、このデッキは外せないという一つのトップじゃない何かしらのメタに入る、ね、そもそも主催のあのトップさんがね、聖騎士の使い手ということで、日本を代表するあの聖騎士の使い手ということで、そのね、あのね、さんの意思を継いだ方がとてつもない聖騎士の、わかんないけど聖騎士魔術師みたいな、ね、
なんかものすごい出来を持ってくる可能性もあるので、聖騎士は火災チャンピオンシップでも一つのねネタに君臨するのではないかと自分は思ってます。どうなんでしょうかね。でもわからないんですがね。いやでもあり得ると思います。はい、はい、意外な回答が返ってきて自分の方がニヤニヤしている鉄です。はい、ちょっとコメント欄にカオスソルジャーもフィーチャーしてくださらないと流れてたんですけど、まあ、ちょっと小ネタということで、聖騎士を扱うにあたってですね、戦士族で光と闇を内包するカテゴリーなので、実際カオスソルジャーというカードは常に目を配ってて一応カード集めてるんですよ。なんか聖騎士とコラボするかもしれない。いますかって今のコメント見たんですけど。ないっすよ。ああ。聖騎士使ってたら、テラスドローできる。聖騎士使ってたら、自分がよく話しかけてくるっていうのはあるかもしれないですね。えらいこの人話しかけてくるな、みたいな。なんでだろう、みたいな。はい、ということで、次は、お、ちょうどいいネタの振り方かもしれない。こちらになります。デッキシートですね。まさに今話したカードのカードが書かれているそのデッキシートに関するご案内となります。はい、デッキシートこちらの方にですねダウンロードページから抜粋したものを貼らせていただきました。ダウンロードページの URL 自体も貼らせていただきます。デッキシート事前に記入して会場へ来てください、はい、でですねパソコンがあってですね家に印刷環境もあるような方は JPEG 形式 PDF 形式、まあ、全ての形式使っていただいて構いません。そしてですねもしパソコンがなかったりパソコンあるけどプリンターがないなという方はですね全国のコンビニこれがセブンイレブンですね、セブンイレブンでネットプリントという動作がありまして今映し出されている7241-3875この番号を所定の操作をした上で打ち込むとあら不思議デッキシートがパッと表示されてですねそれを印刷することができるというになります。はい、それに、まあ、引き用具記入して持ってきていただくということになります。実際のデッキシートの方も貼っておきますね。こんな感じのデッキシートになってます。ちょっと小さいから見えづらいかな。まあ、こんな感じで項目書いてまして、1枚ずつ書くようになってます。そして、サイン的な意味もありまして、右下の方にお名前とかをですね、書く表記があります。はい。TCS って渋いですね。ありがとうございます。セザーちなみにデッキシートはどんな運用をされてますか？いや、その、自分が主催をやってた頃は、こんな洒落た感じじゃないですね、もう。すごい機械的な感じで、すごい TCS とかも書いてる余裕もなくみたいな感じなので、ものすごい素晴らしいと思います。すごいそれは。はい、ありがとうございます。ものすごい。マメール来た。俺の好きな水属性。はい。私。ですよね、このデッキ、このデッキね、環境からいつか落ちたとしても自分は絶対用意してる、絶対作ってるデッキなんですよ。やっぱりディーバーからやっぱりね、まあプトレマイオスの展開もありますし、やっぱりムーラングレースっていうね、ハンデスできるカード、いや自分ハンデス大好き人間なので、はい、なのでね、ハンデスが絡んでくるデッキになるとうんって思ってしまうので、このデッキも単純にやっぱり先行の展開もすごい強いですし、あとはまあダイヤモンドダストが辛いんですね。あのカード禁止になれって思うんですけど、あのカード禁止になったらもっと強いんですけど、まあそんなことはなく、まあその話は置いといて、でもね、ビーバーからの展開、まあプラス様々な展開があるので、展開例があるので、やっぱりこのデッキはやっぱりエフェクトベーラーが制限にもなってもいいし、もういろいろと全部が制限になって、増殖する陣も制限になってもいいです。いやでもそういう話はちょっとあれなんですが、このデッキも自分が大好きなデッキ、自分が大好きなデッキははい、ありがとうございました。シェルさんのね発言が止まらなくなったんで次のコーナー行きましょう。
それではサブイベントということで、はい、こちらでは楽しい話題をね、シェルさんの話も楽しいんですけど、サブイベントを紹介しておきたいと思います。はい、基本的にサブイベント大会後半からですね始まります。時間としては15時16時、午前中昼過ぎから始まるようなイベントもあるんですけど、まあ大会後半というイメージで覚えていただければと思います。まずはこちら、はい、ミニトーナメントですね。アラルシティに会場を移して、そこでカードラボ小倉店さんがミニトーナメントをしていただきます。はい、2種類ありましてですね、どちらとも16人制のトーナメントを予定しているんですが、参加費150円の方ではまず参加賞としてオリジナルトークンカードがもらえ、入賞するとカードラボ小倉店のシングルチケットがもらえます。はい、これは気軽に参加できるようなイメージで設定させていただきました。はい、そしてもう一つのトーナメントでは参加費を300円と若干高めにいただきまして、さらに参加賞はないですが、入賞商品にですね、なんとワンボックスですね、プラスカードラボ小倉店さんのシングルチケットが返ってくるという、なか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 に、いいちょっとカードラボ行きたいですから300円を元手にですね、ワンボックス手に入れて、さらにはシングルカード買うような方が何人か発生するわけなんですよね、当日ね。ですのでもし本戦に負けてしまって、ちょっと不完全燃焼だな、くすぶってるなっていう方はもちろん、大会後半から来られる方もこちらメインイベントに参加しなくても出れるイベントになりますので、気軽にお越しください。はい、はい、そしてサブイベントもう一つあります。トライアルデュエルですね、 TCS おなじみ、はい、そしてシェルさん、北海道を発祥とするこのトライアルデュエルですね、はい、アラールシティの地下1階、こちら本戦会場と同じ会場内でやる予定です。スタッフと対戦をしていただきます。はい、参加する際に100円いただきまして、参加賞に必ずトークンカードを差し上げます。そしてスタッフに勝ちますと、遊戯王シリーズのデフォルメラバーストラップという最近なあの話題になっている、この20周年の企画とかで出たんですかね、この主人公たち、またそのキャラクターたちがデフォルメされたラバーストラップがいただけますということになってます。はい、でこちらの対戦ですね、まあ、シングルマッチ選べるようにもなってまして、さらにはスタッフが使うデッキがですね、原制限とは点点点ということをちょっと言っておきたいなと思います。なるほど。はい、まあ、ですがあの絶対不利益を被るようなそんなあの対戦の誘導はしませんので、皆さんが使うデッキは今回の持ち込んだ適用制限に適用したものを持ってきていただき、それで戦える範囲、もしくはちょっとねやってやろうぜっていう方が対戦できるような、そんな仕組みを用意しています。はい、なるほど、それに出たいです。ありがとうございます。はい、そしてそれが見れるかもしれないのがこの最後の、まあ、サブイベントというよりはイベントの一つという言い方がいいかもしれませんね、パブリックビューイングということで、はい、この鉄ラジを大会中、大会後半から放送します。でこの放送自体もですね、はい、アラールシティの館内で見れるようにしています。本当にパブリックビューイングということで、参加している人、道を通ったような人と一緒に観戦できるような準備を進めております。で家にいらっしゃってパソコンの前にいるような方は鉄道遊戯王チャンネルにアクセスしていただいてですね、見ることが可能となっています。でこの見れんだろうみたいな見れますよ、自分も見てますから、ありがとうございます、ガン見してます。本戦トーナメント自体がですね、8月2日の16時から開始になりますので、そこから順次放送をということで、自分の方がツイッター等で動画始まりましたみたいなアナウンスはしていくと思いますので、皆さん鉄ラジリスナーの方は特にですね、この大会当日も鉄ラジを楽しんでいただく、そんなノリで見守っていただければなと思います。はい、楽しいと思います。もう何を言っていいのかわからないマジシ環境トップメタですね、ペンデュラムコールっていう、なんかね、あのよくわからないカードがあるっていうのもありますし、まあ単体のステックもやばい、
もう自分がデッキを作るのであれば、魔術師にとりあえず勝てるか勝てないか、魔術師にある程度取れるか取れないか、サイドチェンジ後どうなるかっていうことから全部始めてしまうぐらい、自分の中では環境の中の中核にいるデッキだと思っております。はい、なので魔術師に関しては、まあ使わない方も多いと思いますし、自分もまあ使わない選択もやろうといろいろ練って、まあむしろ使わないと思うんですけども、でもね、このデッキに勝つため の、 サイドチェンジ後の戦い方もいろいろあるんですよね。はい、そのサイドチェンジいろいろあるんですけども、やはりですね、こちらが大事じゃないでしょうか。改めてこちらを出させていただきます。はい、ルールとマナーを守って楽しくデュエルということでですね、大会参加にあたっての心掛け、そして大会に参加せずともですね、会場に来て見学していくような、そして一般の方っていうのはこの鉄ラジ見てないでしょうし、大会に関してっていうのはわからないとは思うんですが、こういう発信をしています。はい、まあ今更っていうところはあるんですけども、シェルさん、紳士的なシェルさん、何かここを一言いただきときたいんですけど。そうですね、ルールとマナーを守った方が皆さん面白いというか、自分も面白い、もう全員が面白い、もっと楽しくなれるデュエルというか、もうデュエル通り越してもうね、もう2人がね、もう自分相手が今まで練ってきたこの大会、鉄火祭、まあ例えば鉄火祭ですよ、もう一番新しい大会だったら鉄火祭なんですが、この鉄火祭に向けて挑戦してきたデッキがぶつかり合ってどうなるかみたいな、メタ替えを使うのもよしみたいな、面白いなんか想定外のサイドカードを使うのもよしみたいな、それを試されるというので、こういうルールはいいんじゃないかと。いやー、シェルさんが今本当に言ってほしかったことを言ってくれて、どうしてもですね、ルールルールというと何か制約を受けるような印象が強いかもしれませんが、シェルさんの言葉借りて、結局これを守るともっと楽しくなると思うんですよね。お互いに気持ちよくデュエルができる、そのために、しかもこの何でしょうね、最低限のことを書いてます。なんかね、こうした時になんかこうスクワットしてくださいとか、なんかそんな変なルールとか、そういう何でしょうね、著しい制約があるとか、そういうことではないんですよね。もう ごく普通に過ごせる、お互いが快適に過ごすための最低限のルールを書いてますので、皆さんこれを守ってですね、大会を楽しんでいただければと思います。はい、ちょっと巻きでいきますよ。はい、列車ドール、いやこれね、ちょっと前まではこれ絶対選択肢だったんですけども、ちょっとね、破壊されないやつらが来て、ちょっと雲行きが怪しくなったと自分は思ってます。でもメインから入れれる罠がものすごい強いので、そこで別に1戦目取れば2戦目で負けるっていう確率の方が圧倒的に低いので、これは絶対にワンチャンスある、列車乗ると当たる、絶対に自分は当たると思います。はい、列車乗ると絶対当たるかもしれません。皆さん気をつけましょう。気をつけるといえば、こちらも改めて書いておきます。水分補給も忘れずにということでですね補給の、はい、ちょっと突拍子もない出方したんですけど、今回の会場ですね、炎天下の下でやるとかそういうわけではないんですけども、やはりデュエルに集中、そして時期的にもこの夏、真夏ですね、やる大会となります。ですので室内だからといってですね、こうおごらずにちゃんと水分補給をしてですね、参加賞の方にジュース、このペットボトル飲料もつけますので、それも伴ってどうか体調にもデッキ以上に気遣って大会を過ごしていただければと思います。はい、そして最後こちらになります。いろいろと今日の放送ですね、堅苦しいというか言ってきたんですけども、守るべきこと確かに多いです。デュエルをする上でですね、カードのルールも知っておかないといけないし、
多くの人が来る中でですね、いろいろと気苦労っていうのもあるかもしれません。ですが、はい、今この放送で流した内容、コナミ公式に準拠してるっていうのもありますが、普段から心がけていいことばかりです。この遊戯王におけるルールを守ったから一般の生活に支障が出るっていうことはまあまずないと思います。お互いに配慮し合ってですね、まあ握手をたくさんしろとかそういうことはありませんが、でそれを守った上で、前のコーナーで言った通りですね、この守る以上に楽しめることが増えるはずです。ですので、はい、当日今日の放送を振り返りつつ、そして最後に言ったようなルールとマナーを守って楽しくデュエルということでよろしくお願いしたいと思います。今日は放送説明の回となりました、はい、8月2日、皆さん元気に会えることを楽しみにしています。ありがとうございました。ありがとうございます。